エレフ、何してるの？あ、フラン。今、何を隠したの？なんでもない。リンゴ？その木から取ったの？ダメだよ。このリンゴは勝手に食べちゃダメってお父様が。なんでもない！エルフ、怒ってるの？今日はずっと私がアレクとばっかり遊んでたから。違うんだ。このリンゴは、このリンゴは、いいこと？私の可愛いエレフリート、城の中庭に実っているリンゴをお姫様と一緒にお食べなさい。そうすればお姫様は永遠にあなたのものになるわ。ですが、フランは兄上の。大丈夫、私を信じて。あなたは私の言葉だけ信じていればいいのよ。もうエレフの意地っ張り、そのリンゴ貸して。あ、ダメだ、フラン。ここはフランチスカ。フラン、手を出して。エレフ、これは君のために、あの男から奪い返してきてあげたんだ。喜んでくれるかい？愛しているよ、フラン。だからね、現在の男女になろう。一緒に世界を滅ぼそう。催眠が解けてしまったのね、フランツィスカ。せっかくこの世の終わりまで眠り続けていられるようにしてあげたっていうのに。あなた、エレフに何を？だってこの子、もう私の傀儡にはなりたくないと言い出したのだもの。だから少し素直にしてあげただけだわ。フラン、
フラン、私の中に流れる汚れた血で世界を満たすんだ。そんな、エレフ、何言ってるの？あなたはもう母親から逃れたいって言っていたじゃない。私の存在は母のためにある。この汚れた血は母の悲願、復讐の糧。違う、しっかりして、エレフ。このままじゃ魔女の思うつぼよ。花嫁は静かにしていなさいな。見るに耐えなくてよ。ダメ、このままじゃ私もエレフみたいに。私は負けない。この世界を崩壊させたりなんてさせない。エレフ、ごめんね。全部私のせいだったんだね。違うよ、フラ。え？その罪は君だけのものじゃない。私たちはその罪を分け合ったんだ。だから自分を責めなくていい。エレフ？今度こそ終わらせる。これで私も君も自由だ。魔女ビルマ！催眠が。なら、もう一度。エレフ！術が。お忘れですか、母上。あなたの子にも魔女の血は流れているのですよ。それでいかがするというの？私の可愛いエレンフリート、その剣で差し貫いても私は簡単には死なないわよ。存じ上げておりますよ。だから、書士を貫く。私は正義のためにこの力を使う。
バカなことを。まがよいと化してまで私を殺したいの？うん、いいわ、好きになさい。けれどこれでまたあなたは後戻りできなくなったわ。あとは現在の女もまがよいとなれば私の悲願は果たされ。残念だが貴様の悲願は果たされない。これで終わりだ。エレフ、そんな、まさか。おやめなさい、エレフリート。どうしてもっと早く気づかなかったのか。貴様という悪を裁くには貴様が大事に大事にしてきたこの私という存在を奪ってやればいいんだ。こんな簡単なことだったのに。ダメ。これでいいんだ、フラン。これこそが私の正義なんだ。正義？あなたが死ぬことが正義なの？そう。私の存在が消えれば世界に平和は訪れる。そうすれば君にも幸せが訪れるんだよ。何を言っているの？あなたの死は正義なんかじゃない。離れて、フラン。そこにいては私の汚れた血で君の美しい体を汚してしまう。エレフ、そんなのダメだよ。君が私の死を悼む必要はないよ。これで私も君も本当に自由になることができるんだから。違う、お願い。これから私に罪を償わせて。あなたのそばで一生かけて償っていきたいの。あなたの死があなたの正義だというのならそれはそれで構わない。でも私の正義は違う。私の正義はこの力を使わずにあなたと共に償うことだと思ってる。死ぬまであなたと共に償いたいの。まるで君の心のようだ。
気持ちがいいね。ええ、とても。汚れた血を消し去るはずが、呪いの方が消えてしまうなんて。先ほどの言葉に嘘偽りはないよ。え？その罪は君だけのものじゃない。私たちはその罪を分け合ったんだ。だから自分を責めなくていい。でも私がこれから話すことをきちんと聞いてくれるかい？私はね、あの時愚かにも嬉しいと感じたんだ。え？愚かだろう。エレフ、何してるの？あ、フラン。今何を隠したの？なんでもない。リンゴ？その木から取ったの？ダメだよ。このリンゴは勝手に食べちゃダメだってお父様が。なんでもない。エレフ、怒ってるの？今日はずっと私がアレクとばっかり遊んでたから。違うんだ。このリンゴは、このリンゴは、もうエレフの意地っ張り。そのリンゴ貸して。あ、ダメだフラン。二人で食べましょう。お父様には内緒だよ。二人だけの秘密。え、もしお父様に怒られたら、私も一緒に怒られてあげるね。だからエレフ、機嫌直して。これで君は永遠に僕のものだよ、フラン。フラン。君なんかより
私の方がよほど愚かだ。子供じみた独占欲で君の運命を揺るがしてしまったのだから。エレフ、私はもう自由だ。これからは罪の償いに時間をかけよう。生きているうちに償いきれる罪ではないと分かっているが。フラン、一緒に償うよ。そうしたら少しくらい減らせるかも。困ったね。そんな風に言われてしまっては償わなくてはならないのに嬉しいと感じてしまうよ。確かに私たちの背負った罪は大きすぎる。でもね、あなたは自由になれたんだもの。もうそんな顔しないで。私だっているんだから。エレフ、あなたは一人じゃないよ。だが。分かってるよ、エレフ。あなたが迷う気持ちは、私も痛いほどに分かってるから。フラン。ああ、フラン。君はなんて罪深いことを言うんだ。私がこれから罪を償っていくというのに。君の甘い言葉が私を惑わせる。フランの言葉を聞いていると自分が許されたような、そんな気になってしまうよ。エレフ、ごめんなさい。私、惑わせるとかそんなつもり。分かってる、分かっているよ。君は暖かいね。ねえフラン、このままもう少しだけ抱きしめてくれるか。私が自分を保っていられるように。君がいなければ私は風の前の塵のように消えてしまいそうな気がして。君は本当に罪深い。そんなに優しくされたら君は欲しいと思ってしまう。こんなことを言える立場ではないのに言ってしまいたくなる。愛していると。すまない。君にも同じ思いを抱いてほしいなどと高望みはしない。ただ聞いてくれればそれでいい。行こう、フラン。シェーンバルドで裁きが待っている。あのね、罪を分け合うってそういうことなんじゃないかな。え？やっぱりなんでもない。フラン、待って。待たない。さっきの君の言葉は卑怯だ。
君は何を言おうとしていたのか私に教えてくれないか。君の言葉に期待するなんて分不相応だってことはわかる。だけどね、どうしても期待してしまうんだよ。その顔こそ卑怯だよ。ん？もう私行くからね。